応撮影は始めましたが、じゃあ、やりましょうか。あ、どうも今日はありがとうございます。第2回目の、対談ということで、この、ユーカリオでやっているザ・メカニズム・オブ・リゼンブリングの、まあ、参加アーティスト全5名ですね、と僕が対談していくというシリーズになります。でも最終的にはこの対談は、まあこのキャンサーのアーティストを批評する本を書籍化したいと思っているので、うん、はいはい、それに、まあ、使えたらいいなと。まあ再収録の可能性もありますが。使い物にならないようにしてやる。まあそこはね、そういうことで、やっております。よろしくお願いします。じゃあ菅祐介君です。はい。はい。ありがとうございます。はい、ということで、今日は荒川修、まあやっぱ菅君と話すんだからと思って荒川修作の T シャツ着てきました。そんなのあるの？あります。これすごいいいですよ。いや、それ。これ奈義町現代美術館、うちの親父がやってたやつですね。の、まあイメージ、まあ奈義町現代美術館持ってるドローイングの一つなんだけど、我々はこのように進化していくのかということですね。ああ、はい、これで CG にも、もともと CG のやつで。もともとって、これが元。なんかね、ドローイングみたいな。ドローイングの元。これ一番初めて。へぇ、すごくいい。CG は俺何で見たんだろう。花下くんちで見たけど。あ、インターネットで上がってるやつじゃないかな。いや、あ、本当？だとしたら、あれか、作品集か。だと思う。あ、作品集で書くかもしれない。まあ、そういうのですね。で、とりあえず、まあ、今回、やっぱり、まあ、一応その荒川修作の The Mechanism of Meaning という著作をにオマージュを捧げるという形で The Mechanism of Resembling、 意味のメカニズムではなく、まあ、類似のメカニズムだねというタイトルにしているわけですけど、それに一番、ストレートに答えてくれたというかのが、うん、菅君だったと思うんですけど、はいはい、まあ、まず菅君は壁の両面に2つある作品を作ってくれたんだけど、とりあえずまあその作品から話を聞こうかなと思うんですけど、はい、僕はそん、うん、意味のメカニズム、まあ、その展覧会タイトルとかはさ、うん、なくてるけど、そこまで意識してたわけではもともとなかったんですけど、うん、でも、まあそうだね、途中からちょっと寄せてった感は若干あったかなって思います。うん、でもまあもろに荒川さんの作品じゃないですか、一つ目の肉の方、あれなんていうタイトル？あれはアサイラムピース。アサイラムピース。アンナカバンの小説名から取ってるんですけど。へー、アサイラムピースっていうタイトルからの？そうですね。日本語で何て訳されてるの？いや、日本語では訳されてない。あ、そうなんだ。アサイラムピース、カタカナで。へぇ、うんうん、アサイラムピース。うん、で、それが、まあ、荒川さんの関係シリーズ。神道。構成物質とアインシュタインの間に挟まれた死因みたいなタイトルの、うん、作品があって、まあ、それは謎 の、 そのセメントの塊が布団みたいなところに寝ててっていう作品なんですよね。うん、すごい荒川さんの初期の作品なんですけど。まだ日本にいるときそうです、ニューヨーク行く前。まあ、それをちょっと申しておる。うん、模しただけなんです。模しただけ、いやまあでもそのなんか肉っぽさとか、うん、あれもその何なの塊なのかよくわからないみたいなのがあるから、うん、まあ、そういうところにも影響がきました。あともともとその今回展覧会をやりなくて、田中さんがオーダーが一番最初にあって、うん、それはまあ、全然今出してるのと違う、結果的に違う形になったんだけど。人が衝突してるみたいな作品を作ってくれて、もともと僕が2年ぐらい前から作ってる黒いディスプレイが壊れてるようなシリーズがあって、まあ、ディスプレイが壊れた、ディスプレイ、iPad とかがディスプレイが壊れた真っ黒になっちゃったりして、うん、あれを木彫でやるっていうシリーズですね。うん、なんかそれでやってくれって、もともとは、ね、そういうことがあったと思うんだけど、うん、ちょっとあんま乗る気じゃないなと思って、うん、じゃあそれも言っちゃいい？どういう作品か、うんうん、で僕がオーダーしたのは菅君、今回のもう一つの意味のメカニズムの方のアルミかな、あれは
あの鉄の方の作品ですね。裏側のやつ、ね、レリーフになってる作品ですけど、あれの中にグラビティっていう言葉が出てきますけど、あの菅君は彫刻出身なので、僕の定義の中では重力がない、重力がない空間ではおそらく絵画も成り立たないんだけど、彫刻も成り立たないっていうと僕は思ってるのね。うん、で、成り立たないで、要するにあの台座がなければいけないので、すごく単純に言うと、で、無重力空間ではオブジェしか成り立たないはずなんですよ。で、重力がある空間で初めて彫刻が成り立つはずなのね、っていうのは僕は考えがあるんだけど、まあそれと、まあ、ある程度リンクするような形で、第1回目に先週トークしたアルガシンゴと菅祐介は、まあ、すごく SF が好きなんだよね。で、はい、その中でもやっぱり重力っていうのはすごく重要なテーマ、まあ、数学的にも分かってないからの中で、僕たちの世代、僕は83年生まれで彼は84年生まれだけどの衝撃的な出来事の一つとして、まあ、9.11 があって、で僕が 9.11 で覚えてるすごくあのものすごく印象に残った話は、あの 9.11 で、ね、アタックがあると思ったからみんな逃げたわけですね。子供を連れて橋を渡ってブルックリンブリッジを渡ってね。で逃げてる時にあの人が見えるんですよね。要するにものすごく高いところってすごく暑いからみんな飛び降りるわけね。もう我慢できなくて、ワールドトレードセンターからでしょ。そうそう、ワールドトレードセンターから、あ、ごめん、橋からじゃないですよ、ワールドトレードセンターから飛び降りるのが見えるんですね。で飛び降りてるファンファンってこうあの舞うような映像ってよくありますけど、あのあと現場で見てたらどうなってたかっていうと、人がね地面に落ちたらね、あのトマトのように弾け飛ぶらしいんですよ。こうやってバチャーンってあの弾け飛ぶらしいのね。でそれをこうどうにか見せないように子供たち連れて逃げてるから子供に見せないようにして逃げたっていう話が、あの、まあ、当時僕はあのなんかドキュメンタリーみたいなのを見てものすごい鮮烈にイメージに残ってたんですよ。で、で菅君のディスプレイの作品を、でぜひその人がこうディスプレイにバチャーンってこう落ちて、あのこうバーンってこう人の形どうなってるのか分からないけどね、うん、そういうようなディスプレイに人がぶつかったっていうような形、そういう作品を作ってほしいっていうふうに、はい、僕かなり こんなに細かくオーダーっていうか言ったのは菅君だけなんだけどまあ僕はそれは数学の作品見て思ったことだから、そういうふうに言ったんだけど、まあ、ちょっと空間的な制約というか、まあそれももちろん、うん、でなんだけど、そこからだいぶ飛躍した感じがするけど、うん、まあその重力っていう言葉を、うん、まあ、もともとはその作品1個だけの予定だったのが、うん、まあ、もともとの話からすると、うん、まあ、そうじゃないってなって、うん、その重力っていうのをなんだ、まあ、直接的な、まあ、だったり、まあ、身体的だったりとか、うん、そのビジュアル的にも、うん、っていうものと、うん、っていうタイプの作品と、まあ、裏にある方はもうちょっとその、まあ、意味とか、もともとその意味のメカニズムのフォーマットにちょっと模してはいるんだけど、うん、まあ、ちょっと頭で考えるような、うん、まあ、記号論的っていうか、はい、まあ、タイプな作品の2つを出そうと思って出しました。なるほど。あのグラ、あの、僕の意味のメカニズムへのオマージュの方ね。うん、あれをどう解釈すればいいんだろうな。あの、一応ね、俺もあの、いっぱいお客さん来るからさ、うん、一応説明として言ってるのはね、うん、あの、意味のメカニズムというのは、やはりあの平面作品だこと、うん。ペインティングとか版画とかでずっとこうやってるわけだけど、うん、まあ、菅君は自分で、僕これテキストにも書いたけど、菅君のすっごい印象に、まあ、それぞれにね、作家で印象に残ってる、あの決定的な僕との会話でね、うん、僕がもうすっごいイメージをつけた言葉ってそれぞれにあるんだけど、菅君の場合は、俺はレリーフの作家なんだって言ったことがものすごい印象に残ってるね。うん、で、レリーフの作家って、あの、いないでしょ、あの、まあ、いる？別に言明してない人はいると思うけどね。なんかこう、うん、なんていうか、こう、何言うと思う、工芸寄りだったりとか。ああ、なるほどな。うん、でも、だからその、彫刻家、うん、か、あ、絵描きね、とかって言葉あるけど、レリーフ作家っていう。レリーフ作家っていうと、なんかね、日本作家っぽい。でも、日本作家は別に話してるわけじゃない、ね。うん、でも聞いたことないじゃん。うん、だからそのレリーファーっていう言葉で俺は書いたんですけど、レリーファーって単語としてあったんですね。いや、レリーフ
響き的にいいと思うけど、ね、やったと思って、だからレリーフィストじゃないですか。レリーフィスト、うん、なんかフィロソファーみたいな感じで。レリーフィストって何か、うん、だから言葉ないよ。言葉ないからレリーファーっていうふうに俺は名付けたの。だから多分これからレリーファーっていうふうに思う。俺自分でも言ってます、うん、だから意味のメカニズムをレリーフにしたっていうことでしょ、あれ。っていうふうに俺は一応説明してるの。で、レリーフにした瞬間に問題系は、うん、全くおそらく別のところに飛んでるはず。あの、うん、多分ね、作品としての意味のメカニズムとは全然違うところにおそらく飛んでると思うよ、うん。まあ一つはやっぱパースペクティブの問題にもうすごく大きく出てくる。うんうん、で俺はあのね、バスタブが本当に好き。バスタブがすごい好きなのよ。脳みそのよりもバスタブすごい好き。あ、そう、うん、あのね、こう正面から見た時の、うん、あのバスタブ感と横から見た時のあの歪み、うん、あのたまんないね。あれこうね、やっぱ動きがあるっていうことが好きなのかな。あ、そうだね、うん、いやまあね、元々を、うん、こうあの読んでいくと、そう、日本のさ、うん、まあ、もう芸大の彫刻家にいたんだけどさ、うん、まあ、みんな割とこうゴリゴリして人体とか動物とかさ、うん、まあ、ぐるっとしたさ、鑑賞できる彫刻を作るんだけどさ、ね、でもなんかすごい超真面目な話になっちゃうけど、うん、まあ、西洋ベースとかがあってさ、で向こうでさ、石で彫ってるやつとかさ比べたらさ、うん、日本の仏像とかさ、うん、まあ、まあすごい平面性じゃん、うん、だからその見られるものもあの、まあ、前面からってこう言われてるし、まあ、もう想定がないんだけど、位置がね、こういう、そうそう、まあ、ちょっと特殊な位置だよな、ね。で、まあ、その、なんだろう、文化的って言い方が合ってるかどうかわかんないけど、まあ、そぐわないんだなと思って、ぐるっと見せるみたいな。それちょっとまあ、モダンの話だけどね。なるほど。うんうん、でそこで、なんだろう、で俺もそんなにすごい、その、彫刻家の中でも、うん、ぐるっとしたす、一つ上にさ、森尾さんちゃんとかでてさ、うん、なんかすごいの作るのよ。うんうんうん、なんか無理や、無理や、うん、って。正面から見て、見栄えのいいものを作ろうか、うん、っていうのがもともと、うん、話が広がらない。いや、でもやっぱり、うん、正面から、でも正面から見て単純に見栄えがいいものという目的で作ってるわけでもないでしょ。でもやっぱり周遊性、俺の言葉で、あのぐるぐる回る、そう、まあね、っていうのが前提としてるわけでしょ。それは、うん、やっぱり彫刻の基本的には定義でしょ、やっぱり回るということが、うん、になるんじゃないかね。ねえ、まあその平面との違いとかさ、うん、まあ、最近もというか昔からもずっと考えてたもんね。何す、いや、すごい憧れがあるんだよさ、平面絵描きに。あ、そう。でもなんかこう実作業としてさ、なんかあんま好きじゃない、うん、好きじゃないっていうか、なんかさ、寒くなりそうなの、こう絵描いてる。ああ、まあ、うん、ちょっと古くさない。まあまあ、そうだね。そう。え、なんそれ絵描きへの憧れっていうのはちょっと初めて聞いたけど、どういう、なんで？なんかもうだって定義付けっていうかさ、もう楽だよ、平面の世界で。楽じゃん、楽じゃんって言ったら、絵描きの人は怒ると思うけど。でもさ、その平面っていう、うん、そのさ、うん、このフォーマットをまず前提として、あのもう奥で何やってもいいっていうさ、うんうんうん、フォメディアなわけじゃん、うん、だから荒川さんとかもさ、だからインタビューで言ってたけどさ、あの嘘ばっかやろうと思ったわけですか、なんだってさ、うん、あれもさ、なんか大地なんであの何 2D の中に 3D を描こうとかっていう、何でしたっけ、あ、そう、うん、なんかただ、うん、まあ、っていうか、うん、もう現実との接点っていうのがさ少ないじゃん、もうこれはもう絵画ですってなって、そしたらまあ見える人もそのバシッとフレームがある窓、うん、っていうのがあるから、なんだ、羨ましい、うん、羨ましい、羨ましい反面、なんか寒いっていうかさ、彫刻にはないのそれ、フレーム、いや、あるけど、それ場所とかでしょ、うん、なるほどな、うん、サイト、はい、うん、笑顔がランニングサイト、うん、だからその、まあ、その鑑賞経験とかの中でもさ、まあ、平面だったらもう平面として見える、うん、まあ、その場合によってはちょっとこう周りを周遊することもあるかもしれないけどさ、うん、なんかキラキラしてるとかです、うん、あともう
見る角度によってさ変わるものさ、うん、なんていうんだっけ、写真じゃなくて、あ、ダマシエのこと、あの、ダマシエじゃないな、レンチキラー、ああはいはい、あるけど、うん、なんかそういう平面とかってさ、こう現実空間との関わり方を若干ワンクッション諦めてるというか、うん、接点、うん、ああなるほどな、うん、例えばさ、ミニマリズムでさ、うん、リテラリズムね、うん、ちょっと前あっちょっと上手くて、でマイケル・フリードはさ、演劇性って言ってるじゃん。うん、で、なんか最近あの表彰で演劇性についてのテーマにしてたんだけど、うん、マイケル・フリードの演劇性、要するにミニマリズムっていうのは演劇性だけが、うん、あの要するにミニマリズムって何でもないものが置いてあるわけね、うん。で、その間、その、なんていうか、それを見るという鑑賞者との、うん、まあ、コミュニケーションっていうかな、うん、によって初めてあの、うん、作品の価値が生まれるというか、うん、というような、まあ、理論かな、すごいざっくり言うと、うん、あれとかどう思う、やっぱりこう鑑賞者が必要なのかね、彫刻はっていうこと、うん、さっきの話の流れから、いやだから、だから要するに完全に言うと絵画というものは、うん、人間が、ね、いなくても成り立つっていうことになっちゃうんじゃないかな、フレームがあるから、全然わかんない、あ、そう。まあ人間がいなくても成り立つって言うと極端だけど、うん、フレームが決まっちゃってるってことだよ。誰が見ても一緒ってことか。もうちょっと言うと。演劇性はないってことね。要するに体を動かす必要はない。うん、超越的な視点で見ればいいじゃん。うん、でも彫刻の場合はこう、体を動かさなきゃいけないから。うん、あ、そうだね、うん。そこにある種の演劇性。まあそれは演劇性って言われると思う。うん、まあだからその接点が多いと思う。現実社会とね。そうそうそう。うん、接点が、例えばさ、でっかいものを作ったらさ、そのでっかいものをさ、保存しようと思ったらさ、どっかに運ばなきゃいけないし、どっかに置かなきゃいけないし、うん、そういう現実のでもその、うん、まあそういう現実のことじゃないでしょ、もうちょっとこう抽象的な話の現実っていう、まずなんか鑑賞経験の中で言ったら、うん、まあ、なんか飲み会彫刻みたいな、だからこう、物があったらさ、うん、こう、これも誰かがさ、木やってきてさ、ポンってさ、殴ったりして、どっかで吹っ飛ばすことができるわけじゃん、うん、立体だと、うん、まあ、平面だったらさ、それを外すことぐらいはできるかもしれないけどさ、うん、それを使ってどうこうっていうのね、うん、困ってきた、お題変える、お題変えてもいい、うん、何について話そうと思ったの今日、うん、話したけどどういうふりをしてたのか。でも、まあ、荒川さんの話はするんだろう。うん、あ、そう、僕が今回、その犬のメカニズムにした作品というか、うん、作品とかについてその言えることっていうのが、うん、なんか荒川さんが、その、経歴的にというか中盤の仕事だと思うんだけど、その後さ、どんどん建築に行ったじゃん。うん、でもその、果たして建築である必要があったのかっていうのは。ああ、それなんか書いてたな。うん。その、身体に、何かしら作用を起こす上で、なんか、まあもう建築しかないみたいな感じ。で、まあ、荒川さんにとっても、まあ、建築を扱わざるを得ないっていうような、まあ、使命感だと思うんで、うん、やったと思うんだけど、うん、でもなんか果たしてその建築である必要が本当にあったのかっていうのはずっと考えてて、うん、でそれを行く前にその彼のやってたその耳のメカニズムの仕事っていうのを僕もちょっと勝手に振り返ってみようっていう動機がちょっとあった、うん、なるほどね、うん、じゃあこれから、うん、あの数学もおそらくアーキテクトにはならないと、アーキテクトにならない、アーキテクトにならないと、まあ、だけど多分、うん、だけどどうなんだろうな、多分コーデのロジストになるんじゃない、なんだっけ、荒川さん自分のことコーデのロジストって言ってしまう、うん、コーデのロジストコードですね、コーディングのコード、うん、まあいいや、それはじゃあアーキテクチャじゃないとしたら、うん、何なの、レリーフレリーフってやってるのかな、アーキテクトではなくレリーフっていうね回答はでも面白い気はする、そうなの、
やっぱアーキテクト、まあね、でもね、俺ね、本当は荒川さんが、なぜ、建築をやろうかと思ったかっていう理由は、うん、実は、最初の動機は俺、実は結構単純なんじゃないかなとも思ってるの、うん。それ何かっていうとね、ミュージアム作れないでしょ。ミュージアム。箱がないとダメなのよ、アートって。うん、で、それをやっぱりね、それがものすごく嫌だったんだと思うの。基本的には。あ、俺は実はそんな気がする。一番初めの衝動は。デュシャンから引き継ぐ、うん、ものとして、うん、やっぱりそこで俺をミュージアムというか建築家と喧嘩しなするわけよね、うん、でそれこそ奈義町現代美術館でやった時に、うん、一番初めのアイデアはさ、うん、須賀君には話したけどすごく面白い奈義町現代美術館今こう筒みたいなねところに天井に、まあ奈義の両腕です石庭が横とか横についてるっていう筒の中に横にこう石庭がキュッとこうついてるっていうそういう作品ですけどでこうちょっとこの斜めになってたりとかねこう色の線がこう斜めに引かれてたりとかして少しこう、通常の空間とは違うだからこう角があってグリッド状になってますよねこの空間も四角い空間とは違う空間を作ってるんだけど一番初めのアイデアはどういうアイデアだったかというと五重の塔を逆さに立てるっていうアイデアだったのよ。ね。で、逆さに立って、それを、こう、螺旋状にこう上がっていくっていう、こういうアイデアだったのよ。これはね、すごいよね。で、俺は今でもね、凪にね、たまに行くと、ドローイングが残ってて、それ見ますけど、これ見たかったなとも思うね。うん、ただ、それは、磯崎さんと組んでるから、うん、建築家の磯崎新人とやってるから、磯崎さんが、それはもう無理だと、うん、できるわけねえだろうと、まあ、それはそうなりますよね、うんうん、だってなんかめちゃくちゃだから、うん、でやっぱ俺そういうところとかが結構原点にあったんじゃないかなっていうような気はしますよ、うん、であれが1994年だから、うん、やっぱりあの時まだ建築って言ってなかったんじゃないかなと思うんだよな俺90年代半ば、うんうん、だからあれは俺結構決定的だったような気がする。だから建築家とのやり取りってすごいあったわけですよ。アーティストの建築家、うん、まあポストモダンっていう言葉も建築から始まってるしね、うん、で建築とそれこそポストモダンの思想家たちっていうのはすごい近かったから、うん、それは浅田さんとかだとそうですね、うん、しっかりレン・コールハウスとかね、うん、それ磯崎さんもそうだけどね、あれだとそういう人たちがたくさんいて、そこが僕はきっかけのような気はする。一つはと、あともう一つはやっぱり環境を変えなきゃいけないっていうのはすごく思ってたかな、うん、やっぱり自分の外側なんだっていうことは、うん、意味のメカニズムで発見したと思う。意味は外にあるのということは発見したんだと思う、うんうん、そのフォーマットをこの中で提示しても、うん、作用しないっていうか届かないというか効力がもうちょっと建築家の方が大きいと思う。効力っていうかね、効力とかなんかそういうことを考えてなかったんじゃないかな、荒川さんは、うん、単純に意味は、あ、俺の中にあるんじゃない、外にあるんだっていうことを発見しただけだと思う、うん、意味のメカニズムでは、うん、それはなぜかというと、僕、これはちゃんとテキストで書こうと思ってるけど、荒川さんってやっぱり統合失調症だったわけでしょ、日本では、うん、で、俺はね、意味のメカニズムということを考えるプロセスで、うん、統合失調症っていわゆるその羅漢的な考え方で象徴解、言語のこう、うん、非常に決まった高度で決まったような世界認識というものが、うん、まあ、要するにこう分離の世界ですよな、私と私じゃないというようなね、うん、そういうような言語的な世界観というものが壊れちゃってるったわけだ、うん、で海外に行って、で当時からは日本語は どんな喋り方してたのか知らないけど、荒川さんは、うん、でもなかなか壁に一人で頭ぶちつけてたとかな、そういう話はいっぱい残ってるけどね、伝説で。で、アメリカに行って、うん、彼はすごく英語でコミュニケーションが最終的にできるようになってたよね、うん、なんだけどやっぱりね、彼の日本語と同じようにものすごく変な英語なんだよね、うん、で、彼の本もこれは英語が大学教授とかに聞くとね、うん、これは英語ができない人が書いた本なんじゃないかって言ったりするんだよ、うん、そうね、やっぱ違うわけ。じゃあなんで彼はそれでも通じる英語ができるようになったかっていうと、俺は意味のメカニズムで彼は自分で言語を作ったんだと思ってるのよ、うん、これすごいことで、だから自分で言葉を
発明したっていうかな、うん、そしてなんでそれが可能だったかっていうと、俺やっぱり日本語と英語のまさに間で人間、うんうん、え間の人になると。その ICC のインタビューとかでもさ、うん、まあ、そういうことにちょっと触れておいて、あ、ほんと俺全部訳したんだけど、うん、いや、あの文字起こしたやつでしょ、俺が。え俺が、俺文字起こしたんだよ、ICC のインタビュー。あ、文字起こしはしてるけど、その文字起こしされたやつに僕は影響を受けたわけだよね。うん、分かってるけど。それは分かってるけど。俺アピールしてくれ。え、あれ、うん、あれみんな読んでほしい。あ、ぜひ読んでください。え、なになに、それは言ってたっけ。言ってた。まあその日本の文化とか、まあ、そのアイデアの人になるとか、まあ、その当時向こうにいて困ったっていう話とか、うん、でもその僕初めてその荒川君のことを知ったのは ICC のインタビューシリーズの中だったんだけど、あ、そうだね、まあ、確かに喋り方がこの人なんだろうっていう、うん、超変だなっていう日本語の使い方にしても、なんかいわゆるその英語圏にいて慣れてその日本語がちょっと変になっちゃった人とかではなくて、全然違うね、その間とかなんか、おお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 なんかとにかく荒川さんの話をすると笑顔になる。いやでね、僕はね、これもね、俺は初めて会ったのに20歳の時だけど、荒川さんに、うん、でその後、まあ何回、10回も会ってないかもしれないけど、まあ10回近く会ってると思うんだけど、やっぱね、荒川さんすごかったな。だからね、僕がこれも僕が思ってるのは、僕がこれまで会った中で会った人間の中で、うん、荒川さんがね一番優しかった。僕が思うのは荒川周作が一番優しい人だったなっていうのが僕の思い、うん、だからすごかったですよ、常に本気で本当に怒られるんだから、うん、20歳ぐらいのさ、うん、ガキが来るわけよね、うん、でなんかこう、まあ俺も戦後美術とか好きだったからさ、うん、荒川さんこういうことやってましたよねとか、荒川さんこういうふうに書かれてたとかっていうことなんだけどね、こういろいろ話してると、うん、本当に怒られるわけ、そんなんどうでもいいんだと、あ、お前5つのうち2つしか話してない。その残り3つ何だったか忘れちゃったんだけど、5個とかな、いろいろ言われましたよ。で、その2つ何だったの？それも全然何も覚えてない。何も覚えてない。どこしか覚えてない。ただなんかそれを言われたっていう印象だけが猛烈に覚えてるわけ。いや、だからそれで荒川さん、なんかなんていうかな、その、ね、内容じゃないんだよ、荒川さん。俺にとって。うん。なんかそういう人が荒川さん、僕にとってはね。でね、しかもね、これね、実は29日に、6月29日に、これもう言っちゃっていいと思うんだけど、ワタリウム美術館で小林康夫さんっていうね、これ、表彰のね、小林康夫さん、荒川さんとずっとトークしてきて、うん、して、この人来てくれて、ワタリウム借りて、僕らの、イベントをやるので、やるんですけど、それもすごい楽しみなんだけど、うん、これをつないでくれた、荒川事務所の今トップをやってる本間もめよさんっていうんですけど、本間さんに僕聞いたんだけど、うん、いや本当に僕は優しかったという思うっていうふうに言ったら、で本当に差別がなかったですよね、区別もなかったですよねっていうふうに言ったら、あ、荒川さんはね、それ自分で訓練したって言ってたって言ってた。うん、で俺これはね、あ、そうかと思ったんだよ。言葉も自分で作ったんだよ、うん、で誰もとも差をなく話すということも彼は訓練して身につけたんだよ。うん、これは希望があるでしょ。俺はそれすごいと思った。訓練してできるのかと。でもものすごいよね。だからすごいリスペクトもあるけど、うん、し、でも頑張るというか、その何かしら方法があるはずだ、うん、ね、うん、俺はなんかそれはね、荒川さんの思い出話になるとこういう話になっちゃうんだけど、そうだ、ね、僕はもう本当に影響を受けた、ものすごく強い影響を受けてる。僕もなんかそのインタビューとかでもそうだったけど、うん、芸大に何回か来て、あ、何回も来てんの？2回は来たね。どっちも行ってんの？どっちもで、うん、1回も経験しよう。いや、両方その茂木さんの授業の枠だったんだけど、最初定談で1人哲学者と、ちょっと名前忘れちゃったんだけど、
違う。まあ、というか、あれ、もう一人でもパンを取って聞いた。男です。え、4人 ?3 人。荒川さんと川本さんとその哲学者。そう。あ、茂木さんも入ってなかったか。茂木さんは入ってない。茂木さんとかは、フォークに加われないんじゃないの。まあ、無理だろうな。まあ、うん。てか、まあ、分野が違いすぎるよ。その後は茂木さん、また授業で、荒川一人で喋る。まあ、人がまずね、それなっているのも、それは大丈夫でした。作品はむしろっていうか、そんなに。あ、そう。うん、なんかさ、その、やぼったさが、例えばその、さっきこのシャツのさ、やつとかのさ、その当時の、その当時の最先端っぽい CG を、使って 3DCG を使ってグラフィックを描いてるんだけど、まあ、別に多分まあ自分でやってるわけじゃないんだろうけど、なんかこうちょっと間抜けで、なんか今から見るとね、ちょっとバカ CG っぽいんだよ。それまあ好きなところなんですよ。パートナーのマドリンさんがこんな感じで動いてたんですか。なんかこう色味がそうだね。なんかちょっと間抜けなところが感じする。そこは愛せないの？俺はそこ、いや別に俺はそこすらも愛していくタイプ。いや、いいんじゃない、いいんじゃない、まあ、わかりました。あなたの方が私の方が好きです。本当？でもそのやっぱ俺書いちゃったけどな、この話をちゃんとしておいてほしいな。俺書いちゃった、ごめんね。荒川さんとの、なぜ荒川さんにこんなに決定的に影響を受けてしまったかという、須賀君が。ああ、あれね、うん、ああそうだね。そのもったいぶりの話じゃないんだけど、うん、その荒川静香が芸大に来た時に、僕が割と最前列で聞いてて、うん、で、まあ割とその学生とかと絡むような会話をしてて、荒川さんが、なんだっけ、車が車道を走ってるって、あんななんか間違ってることはない。あそこは人が歩くのって言って、第一、車も人よりちょっと小さく作んなきゃいけない。で、お前そう思わないかって振られて、ですごい困ったんだけど、あ、はい、そう思いますって言った瞬間から何かこう発動しちゃったっていう感じは今思い返すとあるので、僕そういうのすっごいいいと思うな。やっぱこう偶然にこう言ってしまったっていうか、そういうことを決定的なことを及ぼしてしまうということが荒川周作だったっていうことが、やっぱりすごい幸運だよね。うん、俺も多分そうだと思ってるわけね。やっぱりそのたまたま俺がその中学校1年生の時に与えられたね、うん、部屋、うん、っていうのが親父がもともと使ってた部屋なのね、うん。で、そこにそのまま荒川修作のハンドが残ってたの、ね、うん。で、俺もその7年間、一浪してるから、中1から、高校卒、その次1年まで、7年間は荒川修作ずっと見て過ごしたわけ。うん、まあでもそこれたまたまなんで、まあね、まあでもそれ他のね作家でも、もしかしたらね、いや他の作家の作品もあったね。あ、そうなんだ、うん、なんだけど、あのだから掛け替えたり、うん、だからちょっとこう面白いの買ってきたらな、うん、ちょっとこれに変えてくれとか、うん、俺の部屋にちょっと掛けたいとか、うん、そういうの言ってたりしてたんだよ、うん、なんだけど荒川さんのはもう動かさなかった、うん、あのずっとあったのは荒川さんだけなんじゃないかな多分、うんうん、他にもまあいろいろあった。子供部屋にその作品を送っていいねってまず最初思ったんだけど、結果これかと思うと、うん、難しいところだよ、ね、若干難しいな、うん、そこはね皆さんに参考にしていただきたい。実践して、うん、難しいところ。ただうちのお姉ちゃんの部屋にもあったわけ。あ、そう、うん、あ、そうか。ただのキースとかだったような気がする。キースの、うん、あのまあポスターみたいなものとか、うん、が生きたんじゃないかな、うん。で、うちの姉ちゃんも、まあアート好きだけど、うん、この全く別の人生に、うん、ちゃんすごくちゃんとした人生になってるから、うん、なるほど。いや、やっぱり資質があるかね、うん、なんかさ、俺さ、あのアルシンとの対談のやつさ、一応読んでみたら、うん、もうちょっと緩かった、まあ、今回は別にそんな、ああ、キャンサーの話とかしてるからね。そうそうそう、やっぱ第1回目だからキャンサーの話しなきゃいけないなと思ったんだけど、キャンサーについてじゃあちょっと一応話聞いておかなきゃいけないかな。やっぱりキャンサーについて具体的な質問は特に俺ちょっとできないけど、うん、数学にとってキャンサーとは
マジで俺にとってキャンサーとは分かんない、どう質問すればいいか。あ、でも今回展示するのに設営ね、まあ、僕はもう本当搬入ギリギリにさ、いや、やばいですよ、この人だって搬入前日の深夜に来るんだから。まあ物持って、いやでも村山五郎君もさ、まあ、頑張ってくれたよ、でも指示してたもんね、ちゃんとね。あ、そうだね、材料もね、材料とかも全部してる、まあ、まあ、でもはっきり言ってそれは俺はもう絶対数学が一番遅いなというのはまあ分かってた。そう、分かってるだろうなと思って行動してた。でも最終的にそれはまあいいんだけど、なんだろう、あのキャンサーについて言えば、そのモチベーションは高かったんですよ、うん、展覧会に対してとか、自分に与えられたその、まあ、テーマだったりなんだりとか、で結構なんか先も難産だったし、うん、そうだね。でまあそういうのは、まあ、自分にとってはまあいい経験なんだけど、設営中とかさ、男子乗りが激しくてさ、なんかそのギャップはなんかちょっと不思議だな、不思議っていうか、なんか、あ、それ嫌だった、面倒くさかった、若干ね、まあまあちょっと五郎の冗談がうるさい、うちはネタに、まあね、五郎くん難しいですよね、それとなんかね、くだら何も笑えない冗談をさ、いやいや、ストレスだよね、あのさ、俺だから、いやでも自分で本人に言ってた、それは分かるだろうみたいな。こうなっちゃうの。いやでもあいつずっとそうよ、うん、だって俺ヨーロッパ一緒に回ったじゃない、うん、アルシンと俺とあとゴロ君の3人でベネチアとドクメンタとミュースタと、まあ、他にも行ってるよ、つらかったよ。だから俺それぞれ病状がね違うからね。で俺半分は俺個人で一人で行動したの、行動したかったし、うん、であのたまたまブッキングミスとかでさあの Airbnb で、うん、うまく予約できてなかったと、うん、あ、じゃあもう俺はもういいよ、大丈夫で、2人のところ探してくれって言って、すぐ違うところに、俺自分は、自分で1人でカムステップ取ったりとかして、うんうん、あの別行動したりした。積極的に1人になれる。でもまあ、でも逆に言うとそういうのがさ、全然あいつもさ、あ、行っちゃったなーみたいな感じじゃん。うん、だからすごく気にしないから、まあ、そういう感じでやってれば全然やりやすいんだけど、うん、まあどうしても搬入とかはね、同じ空間にいなきゃいけないから大変なんだけど。うん、いや別にすごいストレスだったとかするわけじゃないんだけど、うん、なんかその大学生とか中学生みたいなノリと設営とかのねテンションがなんだけど、でもモチベーションはそれなりにみんな高いから、うん、そのミスマッチさがすごい、ああ面白かった、確かにそう、ね、面白かったっていう話、うん、だからあの、まあ、ゴリゴリだからね、2階は一番ゴリゴリの展示になってるんだけど、うん、どうでしょう、あの村山五郎とはすごく古くから知り合いだと思うんだけど、うん、2人で一緒にこう同じ空間でね展示するなんていうのは初めてだ、ね、初めてでしょ、うん、それはもう俺が指定したんだけど、うん、その作品同士で見れば、まあ、私その関連、もともとその部屋のテーマみたいなのもなんかさ、まあ、事前に知ってたからっていうのもあるし、うん、まあいいバランスにはなった、そうだね、っていうかあの会場構成から考えてさ、僕がどういう作品を作るかって、ね、合わせて、もう結構前の段階から、ね、うん、それでまあ、やってるから、そうそうそう、まあ、それ彼の能力が発揮されたんじゃないですか、うん、よかった、まあ、あの一応空間担当みたいなの決めたからね、まあ、あ、いろいろまああったけどね、そうだね、でも2回うまくいったし、まあ、どうなったね、そのうちらがどう思うかっていうよりもさ、他の人が見てどう思うんだろう、もう聞いちゃうの、聞きたいのってやってるんだって、うん、ちなみにうちの奥さんは、あ、来てくれたの？いや、来てない。ちょっと DM にちょっとしてもらってもらう。なんで？ちょっと内輪感ちょっと。内輪感とか別にいいじゃん。だって知らない人が並んでてもさ、うん、誰か。で、リゼンブリングだから。似てるって言ってる。そんな高度なことみんな返してる。本当？でもそんなこと言ったのさ、まあね、始まらない、うん。でもじゃ全然さ、それ俺、普通のさ、うん、なんていうの？あの、アートの DM、うん、あれだと渡されても同じでしょ、うん、そうか、同じだよ、どうですか、でアートっぽいなと思うか思わないかってことでしょ、で俺ね、あの DM とかね、実はね、だから基本的にはキャンサーはあの海外向けなんです、はい、だからああやって東洋人のね、変な色の髪のやつとか、ね、白髪の若いのに白髪のやつとかな、うん、パッツのやつとかパッと並んでたら、うん、なんじゃこれなんで、うん、で俺はそういう読みがあるわけ、はい、うん、そこに向けてやってる、わ
かりました。わかった。だから文句言うな。海外に送ったの。うん、海外送ってる。あ、そうなの。何も反応ないけど。いいフラックスとかな。うん。アートフォーラムとか送りますよ。乗るかもしれない、突如。可能性はゼロではない。ゼロではない。だからちょっとあのテキストっていうか作品の説明がないから、うん、あと作品画像があのないからね、うん、だからまた送んなきゃいけない、うん、ちょっとしつこく送ってみよう、うん、乗りたいから、うん、なんかそういう話でも話題にも出て、うん、なんかこの展示なんか開始前後ぐらいで、あ、来てからなんかないか、いや、何でもないよ。そう、それ事務的な話だから後から教えて、はい、うん、質問いいですよ、これ質問振りたい、いろいろある。じゃあ一回質問振ってみる。この辺で一回質問に振ってみてまた戻るか、はい、うん、じゃあ何かあの作品でもキャンサーでもあの菅祐介個人とか何でもいいんですよ、何かあれば。無茶振りですね。無茶振りってあなたも怒ると思う。怒る、ここにはでもない。まあ、それはすぐに出る。あ、じゃあ、はい、どうぞ。あの、前お話聞いたとき、あなさんのときに、一人一人テーマがあって、なんか死っていう。死、そう、死。ありましたよね。生死の死ね。そうですね。それはやっぱりこう、なんかこう、さっき、あなさんがおっしゃった、人が重力でそうそうシャッとなっちゃうっていうようなところが、具体的に言うと、そういうことだったんですか。あ、どうなの、死っていう解釈として。まあ俺は直接的にはそう、うん、てか菅君はやっぱりね、死なんか死に一番近いやつっていう感じがなこれね、俺でもね言葉にできない、だから言葉にできないってうまく説明できないからこう単語でテーマとして与えてるわけだけど、みんなに、うん、なんかね死に一番近いような感じ、死に隣接してるっていう感じはものすごくある、うん、菅君はなぜかわからないけど、なんでだろうね。これはまあ人間性の話でもあるかもしれないけど、顔に出てる。まあでもそういう感じに近い。わからない。割とこうなんか印象的なことからキーワードが出てきたっていう感じなんですか。まあね、なんかあのいろいろ考えてますよ。いろいろその作品のこととかは複合的に考えるけども、アーティストに言葉を届かせなきゃいけないじゃないですか、うん、でキャンサーという、こうグループがいて、でそれぞれにパンと言った時に他のやつも面白いねって言わなきゃいけないんだよ、なるほどねって言わせなきゃいけないっていうのとかもあるの。だからそういう空気を作っていくっていうか、うん、全体の中で菅君は死だなっていうよう なイメージもある。ただやっぱり菅君にとって死はすごく重要な気がするよね。あの、うん、それはあのエクスプロージョン、ボン、あの爆発の木の彫刻とかもそうだし、うん、まあ、ベルベットとかもそうだけど、なんかね死が近い感じがすごいあるのよね。俺でもそれはね、もしかしたらだけどね、やっぱり身体的な特徴ってね、あのものすごく重要だと思うんだけど、今回そのリゼンブリングで我々を並べたのも、我々ってすごいね背丈が似てるのよ。村山五郎だけでかいんだけど、あの背丈似てるでしょ、みんな170ちょっとしよりちょっとちっちゃいみたいなね、すごく似てるの。なんかこれも俺すごい不思議な感じがするんだよ。で俺らでかかったらなんか違っただろうとかね、俺らが20センチ身長が高かったら村山五郎ぐらいだったらな、全員。まあ、でもその身体サイズに合わせて、例えば道具を選ぶとか服を選ぶとかさ、やっぱりそういうのがある、うん、あるでしょ。でそのゴローのツールケースとかやっぱ女子よりでかいの。ああ、でかかったね、そういえば一人だけでかかったら運ぶようなツールケースじゃないなっていうようなサイズとか、うん、そうだね、体が大きい、だから持ち手とか壊れてたもんな、でかすぎて、うん、その中で菅君はあのやっぱ目が悪いじゃない、うん、あのちっちゃい頃から目が悪かったよね、うん、でもそれはやっぱそれで彫刻家になる、うん、っていうのなんかすごい面白い感じがする、うん、それはね、まあ、違うか、うん、今も眼鏡かけてないけど、だから我々とは全然違う見え方がしてるわけでしょ、世界は。ぼやけてるの、うん、いや今コンタクトです。あ、コンタクトか、うん、そうかそうかそうか、うん、では世界認識違うと思うと、
それはなんかね、こう大学生ぐらいの時は意識してたけど、うん、最近は別に。まあそうだね。意識は高くなってるかもね。うん、高んな頃を考えてたけどね。でもそれはさ、やっぱ人からどう見られるかというようなことでしょ、うん、人との違いみたいな。そうそうそう。で、俺は人との違いではなくて、自分の特殊性の方に、この年になるともう引き寄せられると思ってるのね。うん、でね、俺もね、すごい、ある意味で俺、まあ、コンプレックス、そんなにコンプレックスには思ってなかったけど、うん、俺ね、アトピーがあったのね。うん、で、結構、重いアトピーだったの。だから、こう、顔とかも粉だらけになったりとかさ、フケとかいっぱい出たりとかさ、でもこういうところもすぐにもう、こう、ね、なっちゃうっていうね、感じだったのよ。でもね、やっぱりね、それすっごい重要だったなと思ってる。だから俺はやっぱ身体にこだわってるのも、うん、俺それやっぱ大きいと思ってる、実は。で、小児喘息もあったんだけど、うん、まあ、そういうのとか、うん、そういう経験はね、うん、経験っていうか自分の体の特徴とか、そういうの作品とか、うん、そういうの武器、そう、まあ、武器に反転していくというかさ、いうことの中に数学のレリーフと関係してるのかなと思ったけど、まあいいか。答えに。まあ、なんか会話の中で。面白いことがいっぱいあるのかもしれない。死が近づいてる。いや、俺本当にそう思ってるんだけど。そんな感じしない？そんな感じ。俺が？灰色とか。うん。灰色、灰色。灰色って言うんでしょ。灰色なんかな？なんかそんな気がする。灰、グレーって言うんですよ。あるちょっと荒川修作さんの作品を僕あんまり具体的によく知らなくて、あ、そうなんだ、うん、それで、今回その諏訪さんが作って、うん、なんか具体的に荒川さんの作品の例えばなんか棺桶みたいなやつをどういうふうに見て、ていうかそもそもその棺桶の作品が、まあ、一般レベルでどういう説明言葉とともにあるのかをちょっと知った知識として知りたいのと、うん、それを菅さんがどう解釈して下のような作品になってるみたいな、あ、そういうのをちょっと具体的に聞いてみたいです。あ、荒川さんの作品について説明して、まあ、一般的にっていうかね、あんまりね、棺桶シリーズってそんなに取り上げられない作品なんだよね。というのがなぜかというと、ほとんどが日本にあるのよ。なのであんまり取り上げられなくて、ちょっと前にね、国立国際で、一気に見せるという展覧会があったんだけど、うん、やっぱりね、結局はね、そのままです。荒川修作の結局建築とかの時ね、建築の家になった後の作品からこう遡って考えるような形で、なんていうのかな、まあ、その意味とか、ごめんなさい、意味とか言語とか、そういうのがまだ統合されてないような、ない状態のような、なんだろうな、まあ、ちょっとなんか胎児っぽかった、胎児のイメージがちょっとなんかあやふやだけど、謎の肉の塊で二言語な、なんか謎のものみたいな、そういう定義っていうか印象、それはちょっと僕個人の印象かもしれない。だからね、おそらくね、だからその組み立てられる判断としては、建築ね、まさにこうアーキテクトでこう組み立てられる、グリートのように組み立てられたり、意味のメカニズムというね、メカニズムとして組み立てられる、それ以前のものっていう定義で考えられている。で、一番、その棺桶シリーズと関連づけて、よく語られる荒川さんの言葉は、荒川さん一番初めの時に、最初の記憶っていうのはね、ちっちゃい頃、戦中に医者の手伝いをしてたんだと。で、医者の手伝いをしてた時に、もうどんどんおじいちゃんだったかな、あ、子供だったかな、まあ、とにかく5歳ぐらいの子供がね、その病気になってね、死んでいくと。で、ただの肉の塊になっていくと。で、俺は絶対こうはならないぞと思ったというふうに言ってるわけね。で、その肉、つまり死体っていうものと関連づけて、棺桶シリーズは語られることが非常に多い。だからいや、うん、そうです。僕はなんか作品のさ、提示の仕方として、まあ、ちょっとアクリルになんかへばりついてるみたいな、アプローチをしたかも。あんまそういうのを見たことないって思ったし、今のところ荒川さんのただ輪郭切り取ったってだけじゃなくて、なんか棺桶の裏側どうなってるのかなとか、
ていうのはあのアプローチの方として扱うとしたら、よく荒川さんがなんか反転するとかっていう言葉を使うんだけど、使ったんだけど、なんかあの作品を反転させたらどうなる、そのパンクシリーズとかを反転させたらどう見えるかなとかっていうような、まああんまりその説明あの説明とか書くようなことではないんだけど、まあ、自分の中ではそういうアプローチの仕方をしてました。なんかあの歯みたいなのがついてた、うん、あれは元はないですよ。元はない。あれはあれはなんかあれあのモチーフっていうか鶏肉を大量に買ってきて、その型を取ったんだけど、なんかあまりにも肉肉しすぎて、肉肉しすぎっていうか鶏肉すぎてちょっと加工しようと思って。だってまあもともとその胎児とかっていう印象っていうかもあったから、あとは何だろうな、これ、うん、個人的なことなんだけど、鶏肉めっちゃなんかすごい好きで、昔から食べるのか、そう食べるのが、なんでこんな鶏肉好きなんだってずっと考えてて、でなんかその食べられるものと、あれ歯はさ、まあ人の歯を乗してるんだけど、なんか歯が食べられるものと人間の歯がそこからなんか埋没してたら、なんだろうな、アンビバレントっていうか、アンビバレントじゃない、歯が、その人間の捕食者の歯っていうのがその食べられる対象の肉の中に埋まってるっていう関係はなんかいいんじゃないかって思ったんだよね。なんか仕方あることな。うん、ありがとうございます。志賀君ってそういうところが面白いんだよな。あの、うん、なんかさ、志賀君って実はさ、かなりこう論理的に考えて作るタイプだと俺は思うのね、本当は。うん、ものすごく論理をこう一つ一つ決めて作ってるんだけど、うん、最後の最後のさ、アウトプットってさ、うん、あの一気になんかわけわかんないことするか、うん、こういうことができるのはやっぱ強いなと思う。それはね、昔からそうなのと、うん、そうありたいと結構しよく思うよね。だからほんと時間がかかるのよね、ギリギリまでね考えるよね。考えるって、でもそれもよくアーティストやることだと思うけどね。いやまあそうだけど、うん、でもね、いやその意味論とか、意味っていうか、もうパッと見えて、あのこのまま行こうって言って作ることももちろん多いけど、うん、多いとかあるけど、うんうん、そこはね、面白いなと思う。だからね、だからすごくも本当にあのこと作品の説明、本当に下手だもんね。そうですね。最後の最後で分からない。で、自分が興味あるのはその分からないところだけ、ね、だから、うん、分からないところだけ喋ろうとするじゃん。そうじゃなくて、うん、その前の分かってるところだけ本当に喋ればいいと思うんだけど、でもなんかね、実直すぎちゃう。そうそうそう、実直だよね。そこはあのすごく面白い。うん、すごい。あ、ってきてもらった。うん、まあ、そういう。あ、どんどん前の人ね。はい。他にも何があれば。あと僕、最近さ、フランス・ベーコンのインタビュー読んでさ。あ、俺まだ読んでないんだ。翻訳出たやつな。そう、面白いですね。うん、フランス・ベーコンの肉とか、肉っていうかのフォームにも、まあ、結構昔から影響を受けてて、そういう意識もある。あ、なるほど。でもあれってちょっとレリーフあるだね。あれってレリーフだね。フランスベーコン。おう、まあそう、鑑賞体験して。空間がさ、レリーフっぽくない？なんか。あ、そうだね。こうギューッとこうなってる。なんなんだろう、なんかねじれてるっていうか。あの平面の中で空間めちゃくちゃねじれたり、そうそうそう、なんか平面っていうかね、平面っていうかさ、絵の具の中でねじれてるって感じがしない？あれ平面性で俺ねじるって感じじゃなくて、絵の具がこう立体的にこうギューッとこうなって、あれね、本に困った時に絵の具をぐちゃぐちゃってまとめて、うん、それを画面に投げつけてたんだって。誰の？自分の。そんでよくわかんないアクションを起こして、それにどうしようと思ってそれ書いてたんだって。しょっちゅうやってたんだって。でもなんかちょっと納得したっていうかさ、自分の顔に絵の具をつけて、ええ、だしどうしてもつけて絵の具自分つけてバーってバラバラして一緒に頭ガンガンって。そうだよ、違う違う違う、バレットに
いろんなやつをジュビジュビジュビって出して、その塊にして、それを自分の画面ね、画面に描かれた、画面の途中の顔か。そうそう、ペインティングにピチャって投げつけて、っていうことやってた。それなんかフランスベーコン面白いね。面白いっていうか、まあ、まさに言うでもなくて、結構すごい影響。あとさ、その、あの人よくさ、その絵画をさ、ガラスのさ、ガラスの中に入れてたじゃん。あの、ね、ものすごい反射する。そうそう、ガラスね。あれなんか、おぉ、失礼しました。ハッピーバースデーみたいな。おいで。なんか、あれもなんかその、反射する隔たりを作りたかったって言ってた。読んでみますよ。読みたかったから読む。じゃあ。分かった。ベーコンか。でも、まあ、ベーコンっていうのは面白い文脈だな。うん、それ初めて聞いたよ、俺。あ、そう。うん、あ、そうじゃなくてさ、違うね。なんかもうちょっとちゃんと覚えておいてほしいな。俺に言ってないこと多分いっぱいあると思うよ。はい。うん、もっといろいろ聞かせて。もっといろいろね、はい、うん、聞きたいね。あ、まだ。いや、さ、モーマとか言ってもさ、なんかもうさ、そのワンフロアでかいじゃないですか。で、こう遠目から見てもさ、なんかあっちに絶対やばいのあるみたいなさ、その破棄というかさ、そういうの大体フラッツベーコンですよ。ああ、そうなんだ。回してカズさんね、カズさんお酒飲む、うん、カズさん壊れたけど何か他にありますか。あれ飲みたいな飲んではない。あ、間違えちゃった。あ、カップ間違えた、ね。いや、キャンサーこれからどうしましょうね。いや、だからそのプロジェクトとかさ、まあ、そのたまにそのアイディアとかもさ出してるんですけど、それはね、あ、菅君がやりたいってやつ。うん、まあ、そう、自分一人なんか何か思いついても、これは自分がやるべきことかどうか考えてる、ね。すごく彼らに振ったら面白くなるんじゃないかなって。まあでも半分は今のところ良くないけどね。うん、キャンサーね、まあ、うん、あと今日からあのポスターが、はいはい、できました。ラピュタ化と茶室、うん、で、あともう一個はあの墓、古墳を作りたい。古墳いいよ、いいと思って。全部でも場所だね、場所っていうか、ラピュタ茶室。場所と金ね。展示の話じゃなくて、プロジェクト自体のアイディア。場所にまつわる、ね。まあそうなったね。だから、うん、まあ、なんていうかな。まあ、作品の展示アイデアとかは、うん、やっぱり箱に合わせて、あの、うん、変わるよ。はい。うん、そうですね。なので、うん、やっぱりゼロから作るってなると、うん、ああいうプロジェクトになるね。あの自由に考えていいんだったら、うん、ってなるね。あのやっぱそれは荒川さんが建築に行ったのと近いかもしれないね。うん、俺特にそれは荒川さんが意識してないけど、うん、なんか本当に作るんだったら、あの自然を作る。まあ荒川さんも言ってたけど、うん、自然を作るっていうことをやりたいな。うん、古墳だったら山作る。まあ、ラピュタだったら皇居を化するってことだけど、そういうことがやりたいね、うん、俺はね、うん、なんか今回、まあ、そのカンサーって言ってさ、うん、でなんかテーマを持っててさ、うん、なんかそのアーティストコレクティブじゃないんだって言ってさ、うん、それぞれ作品を、まあ、持ち寄ってというか、うん、まあ、グループ展じゃん、うん、なんかで共同で作ってもいいんだけどね。あ、それはね、やりたいんだよ。あのだから、ただあの、共同で作るということをやる場合には、一人一室、
が十分に与えられた空間を与えた上で全員の制作家作品を見せるということが可能な空間がもらえればやってもいいと。作品を全員で作るってことで作品でもいいんだよ。っていうか、だから全員が同じ、まあ、空間でもいいんだよ、インスタレーションでもいいんだけど、そういうことはいずれやりたいと思ってるが、かなりのスペースが必要だと俺は思ってる、君たちには。全員でやってさ、ちっちゃくまとまったらクソ面白くないじゃん。まとまらないんじゃない。だからまとまらないような状況でごちゃっとこうなっててもいいから、そういうのは一回まあ俺も見てみたいし、やってみたいけど、まあまあ第一回見たら無理だよね。だからやっぱり俺も人間関係みたいなさ、こう制作するときにこことここを組み合わせたらどういう関係になるのかとか、っていうことはもうやっぱりまあ本当に手探りだから、それはもう経験が必要だと思う。ただ同じ作品作りたいの？やってみたい？ちょっとね、気がする。そうだよね。だからね、そうなのよ。で、俺がまとめなきゃいけないんでしょ？でさ、なんか、大変よ。やっぱりそこまでの、俺の思い切りがないっていうのもあるかもしれないね、まだね。まだそこに自信がないっていうことかもしれない、俺は。全員が一緒に作らせたときに、俺が、じゃあこの方向みたいな感じで、最終的に決めなきゃいけないわけじゃない、キャンサーってやる以上は。その時にみんなをこう、説得するというか、だけの、の関係性まではまだいってない。それは人間関係の問題ですよ。それはただ個人的な人間関係というよりはアーティストとその、展示を作るものとしての、人間関係としてまだ分からないっていうところだったと思う。ただそれはやりたいと思ってる、締め出して。ただ基本的にはもう僕はキャンサーはもうみんな個人の作家の集合体、個人の集合体としてやりたいというのはもうこれはもう全く揺り切らない、しそれが正しいやり方だと思う。コレクティブと言われたら違います。分かりました。昨日いい名前思いついたんだよな。アートアーオーガニゼーションじゃなくてな。酒飲みとか忘れちゃったな。なんかいい名前思いついたんだよ。オーガニゼーション。昨日ってあれですよ。ユーゴ君の名前って。アートファームだ。で、アートファーム。農場です。違う。じゃあそれね。そう、ローファームとかって言うじゃん。コンサルティングファームとかっていう会社。ファームって言うて、アートファーム。ユーゴ君ってどうやって関わりがあるの？すぐ答えて。知らない。毎回聞かれる。斉藤優吾パートナー。その緩衝材ではないんだよね。緩衝材っていうふうに俺はインタビューでは答えたんだけど。本人は否定してます。でも否定してたんだよ。必要なノイズ。俺はペットって答えたんだよ。ペットはちょっと人権。搬入の時とかもいたりするす。最初搬入の時ちょっといた。ちょっといたけど。アルシの手伝いしてた。アルシの玉持ってた。なんかちょっと保持するぐらいはできるかもしれない。あとはどういう役割なんですか。なんか基本的にメッセンジャーとかで、みんながたわいもない話をしたり、業務連絡をしたりもしてるんですけど、彼は大体その流れと全く何も関係ない言葉を。長文を送ってきたりとかしてすげえ長いのね、あれほんと長いよね。もうちょっと短く切ってほしいんだよ。でもそれを長文を送ってきたからといって誰かが触れるわけじゃない。いやでもね、半分くらい触れる時もあるけど、いやただね6人いるから他に、半分ぐらいの確率で誰か触れてる。え、5割ぐらい、3分の1ぐらいか、結構触れてる方だよ。でもいや僕がその彼とか関わる理由とかっていうのはさ、なんかあんなに何やってるか分かんない人ってさ、普通の社会であんまりいないわけじゃないですか。そのアート業界とか、美術関係だとああいう人がたまにいるわけで、ああいう人がいる世の中はいいことだなって思うんですよ。だからその彼がキャンサーに関わってるのはいいことだ。
なるほど。そうです。僕の中ではそんな。だからその、ね、具体的にどういうかじゃない。俺さ、このグループをさ、やろうっていうのにさ、はい、数学に声かけたわけだよね。うん、俺、どうやって声かけたの？もういい。そろそろ、あるぞ。で俺ね、もともとね、キュー君とアルシンと3人で、うん、コレクティブみたいなのやろうとしてたの。え、それは、実はそれは絶対、うん、あとよ、キャンさん。うるせえな、俺も。だってさ、キュー君と須賀君が知り合ったのって、うん、彼が古典アドプレイスで。あ、そっか、あの時か。そっかそっか、だからそっか。うん、それ先だ。じゃあ、須賀君が先だ。ごめんごめん。私も長野に来てましたから、あんまり来てなくて、うん、まあ戻ってきたら、っていうか、そんな話してたの？それ初めて聞いた俺。それ、キュウ君にも、アルシンにも、結構みんなさ、まあ、その、アルシンとキュウ君。サブカルっていうか、まあ、SF 思考とかさ、ポストヒューマンとかさ、うん、そういう話ができるから、まあ、アニメとかね。うん、まあ、そうそう。うん、から、なんかやりたいなっていうので、思ってた。時に思って声もかけ始めてた、あ、そうなんだ。その何か3日後ぐらいに、どんどんいよいよやりますみたいな感じで声かかっちゃったから、なんかちょっと、なんかうやむやにされながら、で、アルシンとかは、あれこれが、あれ須賀君の知ったやつ初めて聞いたね。なんか人数増えてない。あ、ほんと？あ、じゃあいいタイミングだ。でもやっぱ求めてたんだよね、じゃあね、みんなね。グループ的な何か。みんな、まあ、俺は。うん、その前話したわ。なんか、まあ、それは俺はんねんよな。アジスじゃねえから、うん。そんなことがあったんだ。それ知らなかった。あ、キュー君とアルシンか。と、スガ君ね。趣味、思考だけで考えたらね。なるほど。どうまとまるか、今考えると恐ろしくて。まあ、そうか。だからそれこそね、あの例えばあのアウトドプレイスでやるとしたらカズさんがあまりにも大変なことになっちゃうね、その3人だとね。そうだね。どうかな。トークとかはなんか、うん、どう、まあ、だからキャンさん不思議なグループよね。あの、7人全員集まったらさ、あんまり話すことないもんね。なんかあんまりこう、なくない？全員がリアルに集まったので2回か 3回か、うん、この展示で、うん、でも まあ、まともに話してないけど全員では、うん、だから2回ぐらいちゃんと話してるわけだけど、うん、なんかまだしっくりきてないんだよな、リアルで会うの。うん、別に何も考えてないけど、まあ、あんたかね。俺はそういうの考えなきゃいけない。考える定義とか、定義とかじゃなくてなんかさ、うん、でも、だからやっぱり俺は一番近いと思うのは、やっぱりあの本当に親戚っぽい。で、親戚って集まってもさ、家族だけど、集まっても特に話することないじゃん。うん。で、なんかあのよくわかんない、なんか無駄話してるじゃない。うん。ああいう感じ。うん、近いなと思ってるね、キャンサーはね。はい。まあいいか、いいか。うん。すごくあの自分が面白いと思った話には乗ってくるけどさ、面白くないと思ったら乗ってこないの、ほんとひどいよね。前も聞いたな、これ。聞いたって、RC の時の話だけどさ、うん、でも聞いたことはない人もいるし、うん、毎回聞くとは限らないから、同じ話も繰り返して、何度も言ってくってことが大事なんですよ。できないじゃん。いや、そう、完全に話しかけなくなる。お笑い芸人とかってさ、ネタ、うん、そのネタをさ、何回も同じのさ、自分たちでやるわけじゃん。うん、自分たちで辛くなる。あ、ちょっと。あれはね、俺はあの、うん、俺はあの気持ちわかるよ。あの、俺はよく同じ話いっぱいしてるじゃん。うん、で、あの反応を確かめながら、あ、この反応はいいんだなとか、じゃあこういうふうに言っていこうみたいな、ちょっとこう変えていくみたいなね。そうやってるんだろうね。やってるんだと思う、ネタは。うん、だから、まあ、洗練させようっていう。そうそうそう、そういうこと。で、あとやっぱ同じ話をするっていうことは、ね、基準ができるのよ。うん、基準、うん。だから、あ、この人はこういうふうに思う人なんだなとか、うん、っていうのが、こう、あ、こういう見方はあるんだなとかっていう基準によって、こう、あの配置ができるのよね。うん、だからすごい、こう、あの、クリアになる、うん。自分のこの話、あ、この話についてはこういう考え方があるんだなみたいな。うん、理論的にクリアになるのよ。うん、
で何度も話すっていうことはもちろん重要な話を何度もしてるわけだから、うん、自分にとって、うん、それについてのいろんな人の意見が、うん、あの聞ける開示されることによって自分の理論がよりクリアになる、うん、ので同じ話をするのは僕は結構好きですね、うん、だから人に求めてるものが違うんですよ、ね、俺と数学は、はい、数学は何求めてるの、うん、聞いたことない面白い話、だから荒川さんの話が好きなの、ね、でもその割にはなんか新しい話ってもあんまり食いついてこないけどね、うん、困っちゃった真面目に受け取らなくていい今の発言は、うん、適当発言だよ、うん、あと何か話すべきことあったっけ、自分としては今日半分ぐらいは、うん、たまだまだ、うん、展覧会始まってから、いやまだ1週間しか実は経ってない、あ、そうなんだ、うん、でも3週間かだからまあ3分の1か、うん、こうなんか自分の例えば、それぞれのアーティストにこういう、まあ、テーマとか、うん、場所とかを与えて、うん、で彼らは、まあ、きっとそれをなんかこうそのまま言うこと聞かないだろうっていう前提のもと出しつつ、うん、結果こうなってどう思ってますか、なんか元々設定みたいなのあったじゃん、うん、この展覧会、そうそう、でこれ建物全部がさ体内だとかさ身体もそうそう、ただあの実は なんていうかな、だから俺、まあ、キュレーターとは名乗ってないわけだけど、うん、ある意味で、まあ、もちろんその展示前にはキュレーターみたいな仕事をするわけですよ、うん、で事前にこういうふうなイメージだと、うん、で動線がこうなってて、うん、こうこの1階ではこういうことを感じさせて、2階でこうなって、3階でこうなって、さらに降りてきてとか、ものすごく細かい話をしたわけだけど、うん、あのそれはどうせ変わるっていうか、うん、全然違うものになるだろうというふうには思っていたので、うん、当初のものイメージとは違う部分があるけれども、うん、ただ結果として俺が予想したよりは、うん、俺がイメージした俺が言った通りのことを結構忠実にやるタイプだったんだなっていう感じがしたね、みんな、うん、そういう感じはある。もっと無視するかなと思ったけど、いや、まあ、その出されてるキーワードとかはさ、まあ、割と幅広いからさ、うん、まあ元々、もともとね、ただやっぱイメージにはかなり近くなったな、全体の構成としては。うん、という感覚はあるね。手応えありですか？いや、面白いじゃない。だから俺は、ただね、それね、すごい難しいの、うん。それはね、やっぱり自分でやってて、これはね、俺。はというか、これはもう状況的な話になるけどね、うん、普通は企画して、うん、企画するやつと、うん、まあ見て批評するやつっていうのは分かれてるよ、うん、だけどどちらにもまあ結局君たちのねと面白い点の面白い作品を見るためには僕がやらなきゃいけないから、うん、というふうに思ってたね、うん、あの俺がやるわけじゃん、うん、だそこをどういうふうに分離していくかっていうのは非常に難しい話だから、今会期中だから、うん、まだそこは分離できてない、うん、ので会期が終わったら、うん、あの完全にこう客観的にな方に一気にこう脳みそを振ることができるけど、うん、あの今はねやっぱりちょっと内部の人として発言しなければいけないという感じはあるね、のでただ実はあのテキストはちょっと飛び越えてるけどね、もちろん、うん、ただ それはやっていいと思ったの、これはもう、うん、文章に関してはもう俺の領分として、うん、俺の名前キャンサーの一人としてね、うん、として俺のものを出せば考えを出せばいいと思ったから、うん、みんなが出してるようにあの飛び越えてはいるけれども、うん、まあ、ちょっとこういう場面ではあんまりそこまで踏み込まない方がいいかなと思ってるね、うん、あのだからすごい実は込めたよ、いろいろ、うん、あの SF の話も当然入ってるし、それを込めつつ、まあ、だからネタだけとか、だから2001年宇宙の旅から始めてるね、うん、テキストね。で、まあ、荒川さんの話ももちろんあるけれども、メルロ・ポンティの話をして、うん、っていう、まあ、そういう話、実現書学。はい、面白いと思いました。まあ、そういうふうに振っているっていう、まあ、あれをどんどんこう、それこそ加速させていく、うん、ということは、
これが終わった瞬間に僕が始まるから、うん、あのむしろその方が楽しみなので、うん、あの今回今の展示については、うん、あのみんないろんなことを言ってほしいなと思ってるし、うん、ただ同時にあのものすごく言語化しにくい展示だろうなとも思ってる、うん、実は、うん、難しいんじゃないかな言語化するのは、うん、という気がしますね。あのこれも完全に整理できてるわけではないけど、うん、そんな気はする。あのインパクトはあると思うし、うん、それぞれとこう楽しいものとか趣味、うんうん、これが好きだとかっていうものは出ると思うけれども、うん、一つ一つの作品を言語化するのも、まあ、それぞれの困難はあるけれども、全体をこう通して何かを語ろうということは、やっぱりなかなか難しいようになったと思うし、それはあの狙った通りではある。だから僕はやっぱり鑑賞者にあの簡単な言葉を言わせたくない。あのもっとこう作品を大事にしてほしいとは思う。あのもちろんあれで拡散とかしてほしいからっていうのはもちろんあるよ。だからこれはすごくあの楽しかったとか驚いたとかあの美しかったとかね、そういうのでいいんだけども、やっぱりそこからもう一度こうず何度も何度も反芻し、まさに体内でね食べるように反芻し、作品をこうどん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 こう解釈していく、うん、っていうものだと思うので、うん、芸術、ファインアートというのは、うん、そのレベルまではいけたんじゃないかなとはっていう自信はある、あの展示全体で。あれ？うん、僕の、まあ、そういうちゃんと答えてくれないやな、俺が俺が真面目に話した時って君ら本当にな、何？俺俺はちょっと寂しい。寂しい。いや、納得しました。話を聞いて。ありがとう、うん。納得してくれてありがとう。じゃあ、どうですか？あと10分ぐらい。あ、決まってるんだ。俺の中で8時半までやるときますよ。他なんか時間があれば。今日、皆さんどういう気持ちで来られたのか。なんか。もうちょっと違う話を聞きたい。そうね。ゴリゴリの話とかでも別にいいんですけど。大丈夫ですか？何かないですか？ないです。じゃあ、さっきの荒川修作と菅原作品を関連づける話というか、うん、まあ、僕もあんま荒川修作詳しくないので、うん、まあ、大事になんか改修作 の、 あの建築の話って、要は環境を変えれば知らない人間ができるみたいな、まあ、でもない、うん、要は場所を変える、環境を変えてあげれば、まあ、それを読むたびにいつも思うのが宇宙の完全な赤さが出てる、はいはいはい、あれでもっとでかい環境変化を作れてるのが彫刻だと僕は思って。あ、僕もそれはすごい、うん、そういうところに、で、まあ、多分さっきの目の悪い、うん、いい彫刻がやっぱりレリーフの方が、うん、僕の目めちゃめちゃ悪いから、うん、あの分かんないんですよね、立体は、うん、まず立体をこうこのメガネを外した瞬間に距離感が全部なくなるじゃん、うん、なんか その感覚はレリーフの彫刻を見てるのと結構似てるから、うんうん、なんか それがそんな話、これねずっと聞こうと思いながらどういう質問にしたらいいかなっていうところで、なんかそこの、その荒川さんの話からいくと、その宇宙の感じもいくし、僕も彫刻やってるから彫刻の話からいくと、その見えなくて距離がなくなるっていうところが、なんかうまく関わるのが菅の今回の作品なのかなっていうところで感じているところを何とか言葉にしてほしいなっていうのが、ここに来た理由。なるほど。すごい。ちょっと俺トイレに行くけどちゃんと聞いてるから。うん、トイレから耳を澄ましてるから。なんか荒川修作のさ、あ
まあ、建築というかさ、あれもなんかこう、さっき僕はこう、かわいいというか、やぼったいみたいな言い方したけど、うん、ちょっと雑なところもあるわけだ、ね。例えばその、ヨーロ天明反転地とかもさ、うん、なんかこう斜めにして、ここを反転したら、環境が変わるだろうとかさ、そんなとかさ、ちょっとなんかそういうのは、確かにあるね。あんまりその今回そのレリーフではあるけど、その認識レベルからのアプローチとしてのレリーフみたいな意識はそこまでこう、それをこう今回合致させようみたいなところまではちょっと来てはいないかな。レリーファーも話したくないか。レリーファー。まあ自分がレリーフの作家だからという一言を引っ張って。そこら辺がうまくつながってくると、うん、すげえよくなるなっていう勝手な個人的に、うん、なんかそれがなんか前ツイートしてたその彫刻と 3D を分けて話さないでいい、うん、社会じゃないけど環境が、まあ、自分でそういうのを作りたいみたいな話が、まあ、一番俺の中で今のところしっくりきてるんだけど、なんか、あ、ここの個人的な話だけど、学生の時とかにさ、3DCG をさ、使えるんだってさ、割とさ、その、この平面の奥に 3D 空間用意されてるんだって言われても、そのさ、絶対粘土をこねるようにはできなくてさ、そこでなんかこう、ジレンマみたいなのがあって、それから結構、その、まだ 3D プリントとか今みたいにさ、できる、簡単にできるようなさ、時じゃなかったからさ、なんかその、同じ立体みたいなものを扱うんだけど、実際にこれをどうするかっていうものとその空間内で立体を成立させるっていうのをこんだけ違うことをどうやってなんかミックスさせたり同等に扱うにはどうしたらいいんだろうみたいなことを結構悶々と10年ぐらいは考えてたような気がする。最近はそういうのあんまなくなってきて、それはなんかこう作品を作るっていう上でのアウトプットの仕方とかっていうのが自分が単純に自分が作るものに対して慣れてきただろうから、なくなってきたっていうのは、まあ、まだ結構その、さっきなんか平面には壊れてるみたいなのもあったけどさ、映像とかも結構、まあ、ずっと作りたい作りたいって言って作れてないから、うん、まあ、それはちょっとやりたいなっていうのもあって、それを結構一通りやってからじゃないと、なんかこう、もっとドバドバできないのかな。まあ早めにやっちゃった方がいいと思うけどね。あ、そう、やること自体はね、そう、もう早くやった方がいいと思う。うん、なんか、いつまでも。そう、もう俺やりたいことがあるんだったら、どんどん先にやっちゃうっていうのもいいとは思うけど、うん。どうだ、いい感じで答えると。いい感じで答えられた。どんどん、あの、知り合いで。まあ、そうだ。俺とはコミュニケーションがちょっと違う。ちょっとあの途中からしか聞いてないけど、うん、あのさ、彫刻っていう言葉は今でも使うけどさ、彫塑っていう言葉って今なくなってるでしょ。ほとんど使わないでしょ。使わない。そのわざわざもともとその彫塑と彫刻を使い分けてたような自分の中でのっていうのが、まあ、その世の中全般的に見てもそんな別に細かい話だね。俺だからね、実は彫塑の方が今はこう現実的に彫塑という言葉の方が可能性があるんじゃないかなっていう気はしてるけどね。あの今 3D モデルがこれもね、例の時に、ね、彫刻のようにできないとは言わなかったんだよ。粘土のようにって言ったんだよ。あ、そうだね、うん、だからやっぱり彫塑なんだよ。彫塑のようにこうあの組み立てるというイメージで 3DCG というか、うん、あのこれ、あの、まあ、PC でコンピューターを使っているような気がする。つまり彫刻的に PC を使ってるから。え、つまり絵を描いたりとかね、イラストレーターで絵を描くときに、うん、彫刻的に描いているのかどうか分かんない。俺は使わないから分かんないよ、うん、だから 3DCG の場合は今と志賀君が言ったのはおそらく彫塑的な感覚で使ってるわけ、うん、なんかね抵抗感の問題だよね。 3DCG だとさ、その位置情報しかないからさ、移動しかできない、うん、移動するっていうのはだからこういうものがあったら、ここのあるものをここに移動するには、こ
こういう動きしかできない、うん、だからアタックできない、パソコンの中ってアタックって何、アタック、例えば、うん、なんか斧かなんかを持って破壊できない、ゴーンってこう動かせないんだ、うん、うん、なんていうの、アタックできないんですか、うん、わからない、だな、うん、作る側の人じゃないとちょっとわからないゲームかもしれない、作れないでもわかるようにならなきゃいけないね、やっぱりね、まあ、言語化する必要ないけどね、もちろん。あのなんかこう、でもね、なんとなくわかるわけ。なんとなくわかる。で、僕、その、でもな、アタックの話なのかな。彫刻ってアタックじゃん。こういうこと。ホールドはね、うん。まあ、今 3D コンだから、彫刻はアタックだが、3DCG っていうか、その、この PC の中にない。だからその調査っていうところではそうなのかな、うん、ただなぜ調査的な感覚はそのこれでが近いのかっていうのは、うん、まあ俺は面白いなと思って、面白いなって、まあでもそれを僕は明確に触覚だと思ってる、まあ、本当は、うん、触覚的な感覚がこう近いと思ってるので、うん、触覚によって作られてるよね、やっぱりこれは視覚じゃないよ、うん、え、あ、その触覚だと思う、俺触覚するインターフェース、ね、インターフェースの問題です、あらゆる、ね、キーボード、うーん、っていうのも含めてインターフェースと、うん、このインターフェースと体のフィットしたものを作ってやる、まあ、あのだからそれで何て言えばいいのか分かんないで、インターフェースと言えばいいのか分からない、このインターフェースでもあるし、このインターフェースでもあるんだよ、うん、つまりディスプレイのここに現れているインターフェースでもあるし、この間のインターフェースでもあるんだよね、うん、だからそこをどういう、なんこう調停されてる感じがありますよ。うん、だからこう、それこそこう粘土的な何かによってね、こう、うん、こういう、なんかこういう、ちょっとこういう感じしない、なんか、うん、俺もことの言語化できないけど、なんかね、彫刻じゃないよ、やっぱり。こうじゃないよ、やっぱり。だからこれ、言語とかのエクリチュードじゃない感じがします。掘られたものではないという、うん、ギュッと掘ってるという。感じではないんだよな。なんだろうね、そのなんかもみもみしてる。まあね、こととかね、そういうもんだね、寝る。ああ、そういうイメージなのかな、数学の。うん、僕はなんかちょっとね、取ってこれで言葉を打ってるときちょっと違う感覚なの。どういう感覚なんですか、言葉を作るとき。動作で例えると。あ、動作で例えると。うん、寝るとか、掘るとかさ。おお、面白いね。なるほどな。なんかね、例えばね、今回のね、このテキストね、書いたテキストってさ、うん、もう本当に時間がなくてギリギリまで、うん、まあみんなここに現場にいたりとか、作品を見てから判断したいからね。っていうのも もちろんそうだよね。だからそれもあったので、で、一人も30分しか時間がなかったの、それ書くの。うん、で、もう本当にギリギリまで、まあ、ここにいたらなんかいろいろこう、事務的な仕事も発生するとか、うん、本当に無理やり家に帰って、1人30分って決めて、うん、で、2時間半かぐらいしかなかったからね、うん、で、30分と決めて帰ったんだけど、なんかね、まあでもそれは違う時でもそうなんだけど、特に今回そうだったのは、やっぱりね、もうほとんど自動筆記なわけですよ。うん。うん、自動筆記状態で書くと、あのね、あのやっぱりね、驚く。いいの来た、うん、いいの来たねっていう、うん、そういう感じ、うん、って何なんだろう、掘るとかでもないんだよな、だからこれは来たとか思いながら書いてる、うんうん、でも本当はそういうテンションで書くのも必要だけど、本当はまあ危ない、ものすごく危険なことなんだけど、たまにそういうことがあるから、ね、うん、そういうの無理やりするときもある、やっぱりそれは基本的には気をつけていることだけど、うん、それは表現で、身体行為で言うと何なんだろうね。ちょっとそれはまあ考えておきます、うん。ちょっと逆に僕から高田君と小沢さんに、うん、映像を作るときってさ、もともとまあイメージしてるっていうか、まあ感性っていうかあって、それを、まあ、目的、ゴールとして、素材を用意したり、編集、まあ、大きいは多分編集によるところの小田さんの方が出てくるんだけど、
なんかこう、どういう感覚で作ってるの？このできた瞬間、これで完成するときって、なんか、その自分の感覚とどうなんか反応してるのかな。なんか私は目標を決めて、うん、それに合ったものを集めてきて、うん、作るんだけど、うん、なんかもう、最後の方はそこからまた変わってきちゃってて、こねる感じがある。最初コラージュをして、その後こねる。で、うん、終わり。感じかも。とりあえず、まあ、設定を設けてるところまで、素材を用意して、うん、そのプロトっていうか、パーッと作って、うん、でもこれじゃん。まあ、とりあえずここまではやったけど。でもなんか勝手に動いちゃって、最後ちょっとずれたものになる。勝手に動くの？なんか、いじりた楽しくなってきた。ああ、例えばここにこういう言葉を入れてみたら、うん、全体としてどうなるのか。そうそうそう。だそのなんか素材から最後動かされちゃうみたいなところが、うん、で最後の方に出てくる。でちょっと例えば完全に納得できるものとなんだろう。ちょっとこれはちょっと自分でも不思議なものができたみたいな。その方が、まあ、面白いかな。ちょっと答えになってないんですけど、うん、その絵画が苦手っていうのはすごくあって、うん、やっぱり絵画ってちょっと別だと僕は思っちゃって、うん、映像を撮ってる人と彫刻やってる人は割と違うと思って、うんうん、まあそのマッシュパーニーとかでもやったんですけど、うん、結局現実にものを作ればいいから、うん、なんか絵画ってやっぱその四角でしかも止まってるから、うん、その中でこうまあ長い時間見させようっていう時に結構技術がいるような気がして、うん、映像だともう勝手に動いてるんでそれなりに見えちゃうっていうか、うん、あそうなんだそれでまあ実際自分が作る時はやっぱりその言葉で説明できる、まあ、ネタの部分みたいなのが、うん、まあ、カチッと頭に決まったら作り始めて、うんうん、でもやっぱりその、なんつうか映像的な視覚の快楽みたいなのがやっぱり僕は聞かれるので、うん、まあ、特になんか爆発みたいなものですと思ってるのが、うんうんうん、それでなんかその、そういう言葉のレベルで組み立てたものが、まあ、なんか無意味になるぐらい、うん、な強烈な何かが来たら、あ、これはいい作品になったなっていう感じで、うん、言葉のレベルが超えれなかったら、うん、あ、これはちょっとまあ、まあ、ちょっと失敗しちゃったなみたいな感じですかね。すごい細かい話だけどさ、例えば、このシーンからこのシーンに移るときに、ちょっとブラックアウトっていうか、ブラックさせるときとか、なんだろう、なんかシーンの移り変わりとかの間とかを、自分で決めるわけじゃん。しかも、なんだろう、完全にレンダリングされたものじゃない状態で編集するから、それがレンダリングした後にして、後のものとちょっと体感として変わったりとかするっていう、そのなんか編集する時の時間のコントロールと、僕なんか結構やろうと思ったら、いや違う、いやもうちょっと、あとなんか何フレーム分長い方がいいんじゃないのかなとか。気にしちゃうんだけど、今作ってるものがあるんですか、うん、あ、今はない。ない。今はない。けどなんか過去に自分の映像とかを作った時に、うん、なんか気になりだしたら止まらないみたいな、うん。あとなんか普通に映像の制作会社とかでもさ、映像の編集の人たちってさ、なんかみんなこう死にそうな人たちが多いし。まあ単に時間ですからね。うん、あんまりの抵抗感というかですね、今はもうない。まあいいや。困っちゃう。まあでも、わかるけどね、やっぱ作品の終わりっていうのを、作品の終わりっていうか、作品の完成、仮の、作品を出すときの完成っていうのが、まあ、どこで区切るのか、うん、っていうのは、まあ、ものすごく重要な課題だよね。ただもう数学の場合は僕は分かってる、ギリギリまで作らないと思ってたのは、この人は時間で区切るタイプだと思ってた、僕は。
だからどこで完成と見るかっていうのは数学もおそらく自分では自己決定できないんだよと俺は思ってる、うんうん、だからいつまでも作品いじり続けるじゃん。そうだね。で展示した後もいじったりするね。でそういうタイプだと。なので彼はもう時間で区切るタイプだと思うから、やっぱ映像作品も僕は時間で区切る、何かしら物理的な条件で区切られるということが必要なんだと思う、うん、だから映像作品を出すと決めてたらどこ何かの展示でね、うん、でそこまで自分を追い詰めたらできるよ、うん、はい、うん、多分そうですよ。ごめんなさい。いやいや、でもねそれってすごい重要なんだよ。あの文章だって一緒、うん、それはデリタが言ってるけどさ、文章はどこで終わるのか、あれ思考はどこで終わるのかって言ってる、うん、思考ね、思考どこで終わるのか、それインクがつきた時だっていう、うん、それはそうでしょ、うん、まあやっぱそういう物理的な状況にバーンと終わるんですよ、うん、それ以外ない我々は。はい、思いますということですね。思います。クビにしとく初の初のそれは出ないですけどね。あのこれからも、一応ねキャンソーはあのそれこそ名の通りね、死ぬまでやっていく、死んでもやっていく、どんどん増殖していく、そういうグループですので、これからも頑張っていきたいと、まあ、楽しくね、面白い作品がどんどん作れればいいと思っているので、はい、頑張っていきましょうということで、ありがとうございました。ありがとうございました。